はい、ゲームコレクターの酒館です。チャンネル登録よろしくお願いします。今週発売されるパッケージゲームをサイトでチェック。今回チェックするのはこの素晴らしい世界に祝福を、呪いの異物と、惑いと冒険者たち、惑いし冒険者たちか、もう一回いこう、この素晴らしい世界に祝福を、呪いの異物と惑いし冒険者たちです。はい、この素晴らしい世界に祝福をはね、まあ、エンターグラムさんのタイトルで、まあ、というかアニメかな、もともとはランノベなのかな、よくわかんないけど、その辺の、ね、原作ありのやつで、すでに多分ゲームソフト3種類か4種類か出てると思うんですよ。僕もね、いくつかね、新品は当然買って持ってるんだけど、持ってるのもあるんだけど、ちょっとね、まだ、1作目からプレイしたいなと思って、2作目か3作目かそのあたりが安かったから、つい買ってしまって、でもこれ先プレイするよりは、と思ってこう、キープしたらもうしばらく経っちゃってるんですけども、まあ、とりあえずね、それの新しいやつが出るということで、早速サイトをチェックしてみようかと思います。はい、ということでこちら。この素晴らしい世界に祝福を、これなんて書いてあるんだろう。あ、そうか。この素晴らしい世界に祝福をの下に、ローマ字読みでこの素晴らしい世界に祝福をって書いてあるのか。で、呪いの異物と惑いし冒険者たち。これはサブタイですね。で、スイッチとニンテンド、あ、PS4 で、スイッチと PS4 で発売されることになっています。ということで、ちょっとサイトをね、ズズズっと見ていこうかと思うのですが、ストーリー、魔石問題をスパッと解決して、なんて言うんだろう、クレマっていうのかな、クレナイマの里の問題でも、大活躍。貴族から名指しで、高額依頼も入ってきた矢先、被告人佐藤一馬に、国家転覆罪の適用を求めます。なんで俺はこんな目に遭っているんだということで、この佐藤一馬っていうのがプレイヤーですね。はい。で、詳しく見るって、これいきなり詳しく見ちゃうか。どうしてこうなった、俺たちは順調だった。魔石問題をスパッと解決して、これさっき読んだやつだね。クレナイマの、里の問題でも大活躍。貴族からのご指名は30万エリスの報酬。いいわね、いいわね、いい感じに名前が売れてきたって証拠じゃない?珍しいな、わざわざ冒険者を指名するなんて。有名冒険者の第一歩ということですね。貴族から名指しで高額依頼も入ってきた矢先。被告人佐藤一馬に国家転覆罪の適用を求めます。なんで俺はこんな目に遭っているんだ?また犯罪者扱いなんて。しかもダンジョントラップでレベル1まで逆戻り?死刑判決を回避するために貴族からの依頼をこなせ。受ける受ける、もう絶対に受ける、もう受ける。こうして俺たちは古代遺物の、修理に協力することに。よし、こうなったらとことんダンジョンを探索だ。まあ探索する目的としてね、こういう犯罪者扱いしてね、こう強制的にやらせるっていうのはね、こうプレイヤーが何も考えないでプレイできてたらいいですよね。もうプレイヤーが、なんか魅力的な宝をって言われても、こう、それ魅力的じゃないなと思ったら、こう、もういいやと思うけど、こう、いや、もうなんか、お前は犯罪者だ、このゲームやらなきゃいけないんだってなったら、まあ、やめるか。まあ、でもまあ、一応そういうモチベーションですよね。動物の森形式ですよね。はい。で、ポイント。ポイント1。この素晴らしい世界に祝福を、ダンジョン RPG 第2弾。いやいや、ポイントなのかな、それ。でも、要は、一つのジャンルで、こう、4本出てるわけじゃないっていうことだけは確認できるってことですね。だから、こういう場合は、前作がどれに当たるかって調べるのね、チャンスになるわけですね。で、この素晴らしい世界に祝福を、希望の迷宮と集いし、冒険者たちに続く、このスバダンジョン RPG ゲームの第2弾。新規ストーリー、メインシナリオフルボイス。新たな多くのダンジョン。カズマたちの新たな冒険が楽しめます。メインシナリオのフルボイスってことは、サブシナリオに入った途端に無言になるってことかと思います。はい。まあまあいいんだけどね、それは。
しになる人もいるかなってとこですね。で、ポイント2、冒険者ギルドで、自宅できるギルドクエスト。まあこれバストアップキャラって一枚絵的なやつと、でもこれはパーティーかなんかな、まあまあいい。冒険者ギルドでギルドクエストが受注可能。特定のメンバーでしか発生しないクエストもあるので、メンバーを組み替えて、掲示板を覗いてみましょう。クエストによっては貴重な報酬が入手できることも。ギルドクエストは完全新規クエストとなります。まあ当たり前だよねそこ前作と同じでしたら困っちゃうもんね。逆に言うと、そのメインじゃないクエストは同じやつが出たりするのとか、まあいろいろ気になるよね。あ、でもこれは全部ギルドでクエストを得るんだけども、そこにメインクエスト、サブクエストとか出てるのかな。まあいいや。ポイント3、ド派手なスキル演出、アニメに忠実なキャラクター個性ということで、まあアニメキャラってことが分かりました。はい。で、必要にアンデッドに狙われ、ピンチになるカズマと、カズマに助けを求めるアクア、爆裂魔法を打つと倒れて行動不能になるメグミン、全く攻撃が当たらない、が防御力はとても高いダークネスなどのキャラクターの個性を再現。スティール、射撃、爆裂魔法、花鳥風月などおなじみのスキルをカットインエースにて再現しています。ということですね。まあ再現ができる、できてるアニメじゃない、原作ものはいいですよね。で、ポイント4、仲間の協力で冒険にを乗り切ろう。まあでもそれがポイントなのかな。呪いの遺物と、などいし冒険者たちでは、新たな使用可能キャラクターとして、ダスト、リーン、フニフラ、アルエたちが参戦。まあ新規キャラが出ますよ。だから前作やった人も遊んでねってことですね。で、ポイント5、キャラクターとスキルの個性を生かすアクティブターンバトルを採用。前作の希望の迷宮と集いし冒険者たちのコマンドバトルから、素早さや行動ウェイトが反映されるアクティブバトルを実装。基本の行動ターンが、素早さ順、敵味方で素早さ差があると高い方が連続で攻撃可能で決まり、攻撃スキルと支援スキルには行動後の、硬直が、魔法スキルには発動までの栄翔、時間が発生します。まあ、その辺で時間管理をしているっていうのは、まあ、ちょっとわかりますね。はい。で、画面にアクティブメーターを追加、戦闘がわかりやすく戦略的に。画面右側にアクティブメーターを追加、各キャラのターンが分かりやすくなり、敵と味方のターンを見越した戦略的な戦いが可能に。ということで、まあまあ、それは RPG 的にはよくね、考えてやる戦法な気がするんで、まあいいや。で、ポイント6、カズマの転職が可能に。上級職を含め12種類の職業に転職が可能に。各職業で覚えたスキルは同じスキルを取得できる職業で使用可能。ただし、冒険者は各職業で覚えたスキルを使用可能。ソードマンのスキルはソードマスターとしても使用可能。どちらのスキルも冒険者に戻ってからも使用可能になります。ということで、よくわかんないんだけど。まあ、とりあえず冒険者に戻れってことですね。はい。で、ポイントなの、ポイント多いな。素材を集めて装備を強化、ヒョイザブローの、魔道具製作を実装。これはなんだ、あれ、見えない。ちょっと見えないです。まあいいな。クレマ、クレナイマ、わかんない、の里のヒョイザブロー宅にて、魔道具製作、武器強化を実装。強化合成では土台となる基本装備とモンスターがドロップする素材を、選択することで、素材の持つ、属性が、土台装備に
付与することができます。で、なんか中途半端に見えてないんだよな。もう一回更新。まあいいや。フィザブローにエリスを、支払い、依頼を完了しましょう。エリスってお金の単位かな。完成までクエストやモンスター退治で時間を潰しましょう。ヒョイザブロー宅へ戻ると完成した属性収、不要武器を受け取ることができます。特定の組み合わせで全く別のアイテムを、完成することもということで、ここら辺がやり込み要素なんでしょうね。で、独自性のあるプレイになるような要素ですよね。で、ポイントの8見えちゃったけど、ちょっともうちょっと読むと、武器とモンスターの素材を合成することで武器を強化できます。モンスターの素材に属性があります。強化すると武器に素材の属性が付与されます。素材次第で付与属性のパワーアップ度合いが変わります。いろいろな組み合わせを試してみましょう。やり込み要素ですね。はい。で、ポイント8、まだポイント9が下から見えちゃってるんだけど御社のための修理素材を求め多くのダンジョンへ挑め、希望の迷宮と集いし冒険者たちプラスに登場したダンジョンから、新規ダンジョンまで多くのダンジョンを冒険します。ダンジョンマップは、高解像度仕様で制作、合わせて前作のダンジョンも、高解像度化対応。そっか、続編もので、拠点が同じだとマップが変わると不自然だから、多分ダンジョンマップも既存のもの、前作出たものは多分同じのが出てくるっていうニュアンスでいいのかなという感じがしました。はい。で、ポイント9、カズマたちの前に立ち塞がる新たなモンスターたち。カズマの前に立ち塞がる新たなモンスター、希望の迷宮と、集いし冒険者たちプラスのモンスターに追加して100種以上のモンスターが登場。まあ、だから前作で出たキャラクターも出るけど、今作からのキャラクターも100体のドカッとってことですね。で、キャラクター、まあカズマ以外にいろいろいるよってことですね。はい。すごいざっくり。あ、なんか一人見えてない。まあまあいい。これは、なんかね、パソコンの調子が悪いんだよね。で、スペシャル。スペシャルは見ない方がいいか。あ、特典情報ね。あ、完全生産限定版。これは皆さん関わりそうなんだけど、見えねえ。見えねえ。あれ、見えねえな。残念。まあいいや。これ、特典1、特典2とか出てるんだけど、文字情報で見ると、特典1、めぐみん&ゆんゆんの仲良し水着アクリルフィギュア。限定版パッケージイラストの水着めぐみんとゆんゆんがアクリルフィギュアに。全長約20センチの、あ、よく見、結構でかいな。のアクリルフィギュアは存在感、抜群です。ぜひあなたのお部屋にも2人を、お迎えしてください。ということですね。で、特典に、カズマパーティーの新たな冒険、B2 タペストリー。本作のメインビジュアルとなるカズマパーティーのイラストを使用した B2 タペストリーとなります。今回もまたダンジョン探索に挑むことになったパーティーのイラストを B2 オーバーサイズでお楽しみください。はい、楽しみます。で、特典3、この素晴らしい世界に、祝福を。呪いの遺物と、魔導士冒険士たち、オリジナルサウンドトラック。この素晴らしい世界に祝福を。呪いの遺物と、魔導士冒険士たちように新規、制作された BGM と主題歌ゲームサイズにを、主題歌ゲームサイズを含んだオリジナルサウンドトラックです。いや、ゲームサイズじゃなくてフルでいい気がするんだけど、ダメなのかな。で、配信衣装、チャイナドレスプロダクトコード、キャラクターの立ち絵とカットインイラストが、変更されるチャイナドレス衣装がついてきます。特別な、衣装でのダンジョン探索をお楽しみください。これ全員同じチャイナドレスとかできるのかな？プレイヤー、カズマも含めてとかね、わかんないけど。まあいいや。そんな感じですね。はい。ということで、戻って、プロダクトですね。
ああ、今度はロゴが消えてる。まあいいや。ということで、タイトルは、この素晴らしい世界に祝福を、呪いの異物と魔導士冒険者たち。ジャンルがダンジョン RPG プラス、ダンジョン RPG プラス ADV。で、対応機種が PS4 と Nintendo Switch ですね。で、発売日は2022年11月24日で、価格が通常版が8778円税込みで、完全生産限定版が14278円なので、5500円かな ?5500 円分、さっきのタペストリーとかサウンドトラックとかいろいろね、加算して5500円あるかなって考えるといいかな。ということになっています。で、セロ C ですね。15歳以上対象となっています。はい。ということで、まあ今言ってしまったんですけども、まあ通常版と、完全生産限定版の欲しがるパターンとしては、まあどうしてもね、遊びたい人は通常版買うし、キャラクターとかいろいろ気に入って限定版欲しい人は、この欲しいっていうか限定版が気になる人は、さっきのね、タペストリーとかアクリルキーホルダーとか、なんだ、サウンドトラックとか、その辺をこう、まるっとまとめて、あのプロダクトコードか、まるっとまとめて、あれが5500円分になってるかどうかっていうね、見極めをしていただければね、幸せになれるんじゃないかなという気がします。はい。ということで、まあ僕自身はね、前作、てか何を持ってたかちょっと記憶してないんだけど、あれダンジョン RPG だったかな、何だったかなって覚えてないんだけど、まあとにかくね、前作が気になる人は前作プレイすればいいけど、こういうね、ゲームの場合は、第2弾って言ってるから、新規のね、要素が入ってるんで、いきなり新規の要素を楽しみたい人はね、今作からプレイした方がね、多分、ジャンルかぶりしてるから、両方ね、続けて遊ぼうとするとね、多分、こっちで果てるから、こっちを先に遊んだ方がいいかもしれません。はい。ということで、このチャンネルに応援いただける方は、ぜひグッドの評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。以上、さきかんでした。